さあ本日は4分間でスクワットチャレンジです。お尻が崩壊するかもしれません。頑張っていきましょう。ワイドスタンスでまずスーパースロー4カウントで下ろします。いきます。せーの、ダウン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 、上げて、もう一度しっかりお尻を後ろに突き出して、カウント変わります。ツーツー、そういきましょう。膝とつま先の方向は合わせます。背中丸まらないように背中をフラットにしたままで、スリーワンいきます。3つで下ろします。一気に上げましょう。あと2つ、ラスト、早く下ろすシングル。さあお尻効かせます。かかとで踏んで、あと4つ、よっ、3、2、ボトムハーフ、下から真ん中で止めます。真ん中で止めて、真ん中で止めて、次で一気にアップしましょう。頑張ります。耐えて、耐えて、深く沈んだら片足立ちです。深く沈んで片足立ち、繰り返しです。しっかりバランスを取りましょう。あと4つ、4、3、2、OK、休憩です。頑張りました。スタンスを変えます。腰幅ぐらいに狭めていきましょう。さあ、最後にランジバックが出てきます。スーパースローで下ろします。4カウントダウン。アップ。もう1セットいきます。上げて、スーツに変えましょう。さあ膝つま先は正面です。股関節折りたたんで、さあ最後までしっかり上げましょうね。ワンスリーです。1で下ろします。ストンと下ろして上げます。ゆっくりと、せーの、ゆっくり持ち上げます。3カウントで持ち上げて、ラスト、シングルいきます。せーの、ダウン、アップ、ダウン、アップ、ダウン、アップ、繰り返しです。終盤になってきました。頑張りましょう。ボトムハーフです。真ん中で止める、真ん中で止める、真ん中で、次でアップです。もう一度。さあ終わったらランジバックが出てきます。片足を後ろに出して踏み込みます。ランジシングル。さあ前足に体重を乗せて、前足のお尻で耐えましょう。背中丸まらない、背中フラットです。前足に体重、まだまだ最後までいきます。頑張りましょう。丁寧にフォーム崩れないように、あと4つです。4、3、2、 OK です。ゆっくり下ろします。ゆっくり上げます。お疲れ様でした。頑張りました。